弥勒様に寿司という食べ物をいただきましたが、とても美味でした。今度作り方を教えてもらいます。バカな、このわしがずんだごとく枝豆に負ける。じゃっと、月から見る星空は、たくさんの星がきらめいていました。でも、地球から見上げる月はそれ以上に。この情景は、何と表せばよいのでしょうか。P5555。失礼しました。現在の環境に合わせ、プログラムの最適化を行っておりました。いや、あれどう考えても偽物ですよね。これこそがわし、暗黒空の力。お主の使い魔など、ほれこの通り。所詮枝豆なぞ、あんこの足元にも及ばないということじゃよ。バカな、このわしが、ずんだごときに、枝豆に負ける、じゃと？地球は月に比べ、緑が多く、のどかなところですね。かぐやお嬢様が地球にこだわる気持ち、少しわかるような気がします。こないだ狐の子にビビられちゃってさ、初対面で抱きついたのが悪かったのかな。いやー、可愛らしかったからつい。神食いだってなんだって心がある。それを無視するのは粋じゃない。まあ、どうしようもない時だって大いにあるんだけどね。Yeah!
ハギ。おはぎ、あらおはぎ、ライカ戦闘、あたしのやり方、発目しなよ。Thank you.
らえよ。枝豆に負けるじゃと。